こんにちは、ミーレホームエコノミストのいくこです。今回はミーレ電子レンジ機能付きオーブン H7440BM の特徴と使い方をご紹介いたします。ミーレの電子レンジ機能付きオーブンはオーブン調理はもちろんのこと、幅広くワット数を調整選択できる電子レンジ機能、またオーブンとレンジ機能を組み合わせることによって調理時間を短縮できるコンビモードが搭載されています。そしてポップコーンボタンを押せばご家庭でいつでも手軽に美味しいポップコーンを作ることができます。この動画では実際の操作方法をご紹介しながらこれらの特徴を説明していますので、早速見ていきましょう。
いかがでしたでしょうか。ミーレではこのように写真付きのレシピブックもオーブン、スチームクッカーと一緒に皆様のもとにお届けしていますので、ぜひこの中からもいくつかチャレンジしてみていただいて、毎日のお料理を楽しんでください。ありがとうございました。Miele, immer besser.